風を受けて巻き起こせ嵐を貫く正義こそが生き様。今こそ打ち破れ常識を最速最高の瞬間を見せつけて遥かなる高みへもっと強く羽ばたけ。Fly high 誰もが羨んだ姿に届くまで全てを追い抜いて羽から捨てる神風の少女よ。操る風は自在線は伊達じゃない。真実知るために切り抜いた。目指すは幻想の向こう側。全速全開のスピードでたどり着け。届かない場所ならもっと高く遠くに Fly high 誰もが振り向いた姿も置き去りに全てを超えてゆけ。最高の瞬間を全速全開のスピードを立ち上がれ突き抜けたその先を見るため